우선 일단은 어, 준비가 많이 됐다고 생각했는데 제가 아직 많이 부족했던 것 같습니다. 그리고 오시마 사오리 선수가 강했던 것 같습니다. 제가 뭐 조금 방심을 했던 게 아닌가 싶을 정도로 아쉽긴 하지만 그래도 진 건 진 거니까 다시 열심히 해볼 생각입니다. まずしっかりと準備をしてきたつもりだったんですけれども、やっぱり足りなかったかなというふうに思っています。大島選手が本当にいい試合展開をしたのではないでしょうか。ちょっと、私自身が油断をしてしまったかなという気もします。その点が非常に残念ですけれども、負けは負けなので、これからもっと一生懸命練習していきたいと思います。 이번 시합은 이렇게 졌지만 또 제 부족한 점을 다시 또 알아버렸으니 앞으로 다시 또 부족한 점을 더 보완해서 부족함 없이 더 멋지게 쌀 수 있는 선수로 될 수 있게 노력하고 좋은 모습으로 다시 돌아오고 싶습니다. 今回残念ながら負けてしまいましたけれども、自分に足りない部分といったものが分かったので、これをしっかりと補って、さらにいい選手になるよう努力をしたいと思いますし、またぜひ戻ってきたいと思っています。わかりました。감사합니다. 아리가또 고자이마스. 뭔가 이 머리가 팬데믹이 와서 거기서 이제 좀 탭을 빨리 쳤던 것 같기도 하고 처음에 끝났을 때는 괜찮았는데 이제 지금 좀 붓기가 올라와서 좀 아픈 것 같습니다. 네. おっしゃるように今右足の手術後十字靭帯以前膝ところの切ったことがありまして、それで手術を受けています。でここ右足ですね、右足を締められた時に、頭が真っ白になってしまって、で、そのせいでうまく対応ができなかったんだと思います。締められた瞬間ちょっとブチブチっていう音が嫌な音がしたんですね。で一瞬もしかしたらまた大怪我してしまうかもしれない、そう思った瞬間パニックになってしまいまして、であまり、耐えることなく、すぐにタップしてしまったんではないかなというふうに思います。終わった直後はそれほど痛いという感じはしなかったんですけれども、今かなりまた腫れてきてしまいまして、ちょっと痛みが強い状況です。 사실 이렇게까지 관심을 많이 받을 줄은 몰랐었고요. 제가 시합 전에 그 X 계정을 만들었는데 하루 만에 팔로워가 4,000명이 돼가지고 사실 엄청 놀랐습니다. 그래서 그렇게 많이 좋아해 주셔가지고 이번 시합에서 정말 좋은 모습 보여드리고 싶었는데 아쉽게 져버리는 바람에 팬들한테 너무 죄송한 마음이 조금 큰 상태입니다. 正直言ってこんなに皆さんが関心を寄せていただけるというふうには思っていませんでした。実はライジンに参戦する前に X のアカウントを作ったんですけれども、作った途端にフォロワーが4000人になっていまして、本当にとても嬉しかったですし、だからこそもっといい試合をもっといい姿をお見せしたかったんですけれども、負けてしまって本当に残念です。日本のファンの皆さんにごめんなさいというふうに言いたいです。